こんにちは、グランピーです。今日パナソニックの話するんで、もしパナソニック今後購入希望の方は最後まで見てください。でパナソニックをオーダーするときによくある質問、いろいろまとめたので、それを一から紹介していきます。その前に、パナソニック新しいカタログがこれ20部ぐらいお店にあるので、もし店頭来てもらって、購入希望の方はこれ差し上げます。はい、で現在、8月の下旬ぐらいまでロードバイクのカーボンフォークモデルとシクロクロスのカーボンフォークモデルが、注文ができなくなってるんで、多分8月下旬以降からまたスタートすると思うんですけど、オーダーがそれからまた検討するだと時間かかってしまうんで、今ぐらいから、見積もりやり取りするなり検討するようにしてください。現在、東京の方 と、大阪の方2名今問い合わせ来てます。じゃあよくある問い合わせ、県外からでもオーダーできるのかって言われますけど、県外からもオーダー可能です。はい、その代わり、サイズ、サドルトップとかトップチューブとかいろいろ決めなきゃいけないので、すごい細かい見積もりしたりとかやり取りが必要になるんで、一回県外の方は電話してもらって、どんな人か一応声を聞きたいかなと思います。でなで県外からダメなんじゃないかっていうのもあるんですけど、よく見るとカタログに、来店してくれとは一言も書いてなくて、ポス取扱いショップと相談してって書いてあるんで、最近なんていうかな、別に来なくてもメール相談できるんで相談してください。あと2番、地元のショップでオーダーしたけど納期かかると言われたけど本当かと、それ知らないです多分本当です。地元のショップポスオーダーできるショップでも、僕らもその同じところにやっぱ問い合わせするんで、もうそこで納期かかるって言われたらもうないです。はい、で今日面白い質問があって、地元のとこでパナソニックオーダーして組むんだけど GRX の部品がないけど本当にないんですかって問い合わせ来たんですけど、多分本当にないです。あと県外からよく購入される方がは、グランピーローンを使って購入するんですけど、一応ローンを使って購入も可能です。で逆に困る質問、2つ挙げました。みんなに来ました、池田君にこれあるかとか池田君が言ってたのは池田君、逆にですね、パナソニック、種類がいろいろあります。例えばロードバイクでも、ディスクブレーキのモデルがあったり、リムブレーキのモデルがあったり、あるんですけど、これこれこれがあって、どれがおすすめですかっていうよく問い合わせがあるんですけど、分からないですだからできれば、こういう乗り方をして、休日100キロ走るんだけど、でもできればそのカジュアルな短パンとかで乗りたいとか、あとは、距離短く乗るんだけど昼クライムをしたりとか、そういうなんか具体的なこういうなんかがあれば、あ、じゃあこれ向きですねって、アドバイスできるんで、そういうなんかこの内容で問い合わせをしてください。はい、でもう一個、ただの見積もりこれがですね、最近ものすごい増えてて、グランピー1日何件ぐらい、多分5件から10件ぐらいの見積もりのメールが来るんですけど、ちょっとやっぱり返すのがちょっとなんていうかな、時間すごいかかるんで、できればこういう自転車乗りたくて、こういう部品を使いたくてって、具体的ななんかハンドルはこれがいいとか、ホイールはこれがいいとか、具体的な何かがあって、でどうですかっていう見積もりはいいんですけど、一から、こう乗りたいんだけど見積もりをお願いしますって言われてもちょっとわからないのと、あとは最近コロナの影響で部品がもう全然なくてですね、この見積もりするのでも次、例えばアルテグラのスプロケット10月とかっていうのがあるんで、例えば見積もりしたとしても部品が多分10月か11月まで揃わない場合があるんで、だからちょっと辛い、そういう見積もりだけのやつはです、それだけで、パナソニックのこのパソコンウェブサイトではシミュレーションできます。色がいいですかとかできます。それをちょっと紹介します。これトップページがあります。でデジタルシミュレーター、ちょっと告白しようか。これを押すと、なんかボス、こんなモデルありますよって。で、今のところ、できるのがロードバイクだけになってるみたいです。
カスタムオーダーパチッとしてでこんなんで出ます。いいですね。 FRCT02、 これはもうレースでも活躍できるチタンのロードバイクになります。これで押してしかもできるのはフレーム単体だけというフレーム単体ご注意、これはイメージですと実際の見た目とかは違いますと書いてます。でフレームを押して、まあ、フレームサイズを測って変速タイプでデザインを押します。それとデザインのまあ選択が選びます。まあ、こんなんがいいですか。でこれをやってさらに、どうですか。こんなんとかで今度はカラーを選択します。こういうのとかで、おかっこいい。これなんかポルシェでこんな色あります。こんなんとかこんなんとかこんなんとか、まあ、グランピーペイントでは今あの単色しかやってないので、あのパナソニック購入される方はこのパナソニック のメーカーがやってるカラーがいいと思います。ただしあのカーボンフォークはブラックになるので、これはあのグランピーペイントでフレーム同色塗ることも可能です。だいたい15,000円ぐらいだったと思います。かっこいい。これこんなポルシェあった。これかっこいいじゃん。阪神タイガースこんな感じですですで、まあ、今更なんですけど、パナソニックのまあ人気の自転車がもうまさにこれです。パナソニック CX、 これが人気です。これ今でも受注を今一旦停止してるんで、もし購入検討の方は今ぐらいからこんなパーツがいいあんなパーツがいいってあの相談するなり妄想してください、はい、で最近問い合わせが増えてきたのが、これ FRCD05、 728C までしか入らない黒森のロードバイク。これは僕、まあ、初期モデル持ってるんですけど、僕のやつよりめちゃくちゃ走るような設計になってるんで、これおすすめです、はい、ただ太いタイヤが入らないです。で、まあ、後ろに見えるのが僕の、シグのロードバイクなんですけど、これは一応この辺この三角形はパナソニック CX のジオメトリーを参考に作ってあるんで、これパナソニック CX と同じ乗り心地になります。2ヶ月間あのオールシティのマッチョキングで通勤したんですけど、で今週からこう乗り換えたんですけど、やっぱりこっちの方が全然走るんで、まあ、何かっていうと BB ドロップが6センチ、もうすごい短いので、あの帰りの上り坂でもぐいぐい進んでいくし、あと平地でもちょっと踏んだだけでもオールシティより前にこうぐいっと出ます。そういうのだから多分 CX が人気なんだと思いますですかね。はい、じゃ戻ります。これすごい気に入ってます。で今日はあのパナソニックのオーダーするときの、まあ、よくある質問ですけど、まず県外からオーダーできるかっていうのはオーダーできます。あとは、グランピーローンを使って購入もできます、はい、あとは、地元のショップでオーダーしたんだけど納期かかると言われたけど本当か、ほら多分本当だと思います。あと逆に困るとですね、いろいろこれがあってどれがいいですか、知りません。だから、僕はこういうふうに乗りたいんだけどどれがいいですかっていう具体的なこの質問をください。あとはただの見積もり、これとこれとこれ組み合わせて何円ですかって、それも分からないんでもう適当に Amazon かなんか値段調べて見積もり出してくださいっていう感じ、はい、で今、大阪と東京の人で見積もりしてて、その方は、その8月下旬のオーダー再開に向けてもう今見積もり全部やり取りしててほぼ 90% 決まってるんで、まあ、8月下旬ぐらいからディスクロードバイクと、CX オーダー再開になると思うんで、それまでにあの、まあ、問い合わせしてあのいい自転車作っていきましょう、はい、じゃあ県外からも問い合わせお待ちしてます